ね、まあ、せっかくなので、その、まあ、たまにはちょっとマインド以外の、ちょっと面白い話もですね、していけたらなと思って、用意してます。こういったことを知ることで、またマインドもでかくなると思うのでですね、ちょっと、お話していきたいと思うんですけども、まあ、今日は自己投資。投資っていう部分に関してですね、お話していこうと思うんですけど、その前にですね、20世紀の話をちょっとしたいと思います。今僕たちは21世紀を言ってると思うんですけども、20世紀。20世紀ってどんなビジネスが生き残ってきたのかなんですよ。生き残ってきた、どんなビジネスが称えられたのか。20世紀で正直何でもよかったんですよ。何でもよかったんですよ。何やってもすごいねって言われたんですよ。カラオケ屋さんやる。カラオケ屋さんやんのすごいねって。ピザ屋さんやる。ピザ屋さんやんのすごいねって。なぜかっていうと、誰もやってないから。誰もいなかったんですよね、その証券に。整骨院やるんです。整骨院の先生するのすごいねって言われたんですよ、20世紀は。病院で働いてるんです。病院で働いてるのすごいねって言われたんですよ。20世紀は。これ20世紀の話です。でも僕たちは、違ってるんですよね。もう今21世紀を生きてるんですよ、僕たち。じゃあ21世紀ってどうなったかなんですよね。皆さんも今直面してると思うんですよ。21世紀は IT 社会なんですね。もう IT なんですよ。情報社会です。で、情報社会になったらどうなったかってみんな想像してほしいんですよ。情報社会になって、この証券。証券の中で誰もいなかった。整骨院そうじゃないですか。証券。少なかったんですよね。整骨院って少なかったからもう看板出したら流行ったわけじゃないですか。21世紀は、証券がなくなったんですよ。証券がなくなったんです。21世紀は証券が関係ないビジネスが生き残ってます。いろんな常識をぶち壊していってる企業が生き残ってるんですよ。過去の常識に縛られてるところは苦しんでます。まあ代表的なものが何かというと Amazon さんですよね。Amazon。証券関係ないじゃないですか、Amazon って。どこでも関係ない。どこでも OK なんですよ。これがまあ21世紀なんですね。で、21世紀はもう次の時代に入ってるんですよ。IT 社会と言われたのはもう次の時代に入ってます。これは何かっていうと AI です。AI 社会に入ってるんですね。これ皆さん気づいとかないといけないですよ。これみんな気づいとかないといけない。これ気づいてなかったらもう絶対にこの今世紀生き残れないから。で、時代は変わってるんで、まだこの考えでおったらまあ食えないですよ。わかります？だから、そんなんあんのとか、信じられへんわ。いや、治療業界大丈夫とか思ってる人は間違いなく終わります。間違いなく終わる。で、21世紀この AI 社会っていうのはほんまにごく少数の人たちが勝ちます。ごく少数の人たちが勝ちます。この時は大多数が勝ったんですよ。ビジネスを起こしたら勝ったんで。20世紀って。それがだんだんなくなってきたんですよね。情報社会によって、証券外したんで、強いとこだけ勝つようになったんですよ。次はもう AI です。AI はもっとごく少数になります。勝つところが。じゃあ、どんな人が勝つのかって次考えていかないといけないんですよ。なんで僕がこのマインドセット、成功シェアグループを作ってるかです。まあ、これにも繋がってくるんですけども、もうね、言われてるんですよ。いろんなところで。皆さんもね、治療業界以外の情報をちょっと取った方がいいと思いますよ。治療業界だけの情報を取ってると間違いなく生き残れないと思います。だって治療業界って遅れてる業界だから。治療業界って遅れてる業界なんですよ。他の業界から見たらね。ちょっとでかく書きすぎたんでちょっと消しますね。じゃあこの21世紀はどんな要素を持ってる人たちが生き残るのかなんですよ。雑巾で。なのでまず AI に負けるような人はもう生き残れないんですよ。わかりますかね？ AI と同じ仕事する人はもう絶対 AI に負けます。皆さん社長さんじゃないですか。今ある仕事をね、例えば受付。受付に任してるのと AI に任してるのが同じクオリティだったらどうします？
絶対 AI に任せますよ。だって AI は仕事サボらないんですよ、絶対に。朝の9時から夜の8時まで働かしても文句一つ言わないんですよ。消しゴムをパクって書いたり、シャーペンをパクって書いたりすることもないんですよ。お金を盗んでいくこともないんですよ。人だったらわからないですよ。もう終了間際30分になったら、うわ、早終われへんかなって絶対言ってますよ。で、10分前とかに来たら、うわ、来んなよみたいな、絶対言ってますよ。でも AI は言わないんですよね。っていうのを考えたら、どっちやっとるかですね。だから、そういった部分も考えながらね、やっぱ動いていかないといけないんですけど、どんな人が生き残れるのかっていうと、一つ目ですね。クリエイティビティ。何か想像できる人です。新しいものを作り出せる人。もう言うてる間に AI もね、そういったことしてくると思うんですけども、今まだね、そういう作り出すっていうこと、生み出すっていうことはできないと言われてます。だから皆さんは新しいものを常に想像していかないといけないんですよ。既存のものじゃなくて新しいものを生み出さないといけないんです。ってことは皆さん常識を外していかないといけないんですよ。今までこうだったからっていう考え方を持ってると生み出せないですよね。だから今まで治療業界、整骨院人は500円とか1000円でやったのに1万円なんか無理やわって思ったらもう生き残れないんですよ。時代は変わってるんです。それは20世紀の考え方。21世紀は違う。で、二つ目はホスピタリティですね。これは日本人の武器じゃないですか。おもてなしの心。これ AI にはできないです。だから治療科だってもうここがないと生き残れないですよ。リピート取れない人ってこれがないからですよ。これがあればリピートなんか取れますよ。技術じゃないですよ。技術セミナー行ってリピート上がるわけじゃないですよ。これが上がったらリピート取れるんですよ。で、三つ目。リーダーシップある人です。人を引きつけれる人、人を引っ張れる人。リーダーシップがあるかどうか。じゃあ、リーダーシップある人はどんな人かというと、自分の意見をちゃんと言える人ですよね。ちゃんと自分の思いや気持ちを発信できる人です。皆さん発信してますか？治療院流行ってる人って発信してますよね。黙ってる人流行らないですよ。めっちゃ大事ですね。で、四つ目。これ、証券外すっていう意味で、グローバルです。グローバリズムとか言われたりします。証券関係ないんですよ。だから、日本、世界関係ないんですよ。もうすべて一つだから。これからの時代は、これです。この四つ。これを満たしてるビジネス、もし見つけたら絶対やった方がいいです。絶対やった方がいいです。なかなかないと思う。じゃあ、なんで僕は海外ビジネスやってるか。これ全部満たしてるからやってます。でもほとんどの人は気づかないです。なぜかというと、クリエイティビティないから。過去に引っ張られてるから、ずっと。ホスピタリティ、治療科さんないですよね。技術さえ良ければいいと思ってるから。リーダーシップ、ないですよ、みんな。黙ってやってますもんね。自分の意見言わないですよね。グローバル、証券ビジネスと思ってますよね。自分は証券ビジネスしかできないと思ってますよね。だから僕のやってること誰も理解できないと思います。だから僕は勝つと思ってます。いずれわかるんで。周りがやらしたらみんなやるんでね。高単価治療もそうじゃないですか。今みんな高単価治療やりたい言ってますよ。僕10年前からやった方がいいですよって言いましたよ。誰もやらなかったです。今は手のひらを返したかのように教えてくださいとか、どうやってやってるんですかと聞いてきますよ。10年前はみんな僕のことアホにしましたよ。なんでですかっていう部分なんですね。だから常識とかにね、とらわれたらダメです。だから多数派の意見をやってる限り自分の状況は変わらないと思ってください。少数派に入ることを怖がらないようにしてください。これすごい重要なポイントです。まあ、今日のね、自己投資の話とはちょっと関係ないんですけども、まあ、せっかくなんでちょっとお伝えしたいなと思って、今回ですね、この話をさせてもらいました。結構いい話でしょ、これ。うん。で、あとは皆さんがこういった話が目の前に来た時にチャレンジできるかどうかです。大抵の人はチャレンジできないです。今の自分には無理とかね。まだ自分はそんな状況じゃないとか。いろいろ言い訳を作ります、人っていうのは。でもそれをしてる限り、状況は一切変えれないです。
だから僕はこの成功マインドセットシェアグループでも作ってます。皆さんの目の前にチャンスが来た時に掴めるように、まあ、そのチャンスを僕が握ってるのか、もしくは別の人から入ってくるのか知らないけども、でもマインドセットができてないと無理でしょ。 OK、 こんな感じで今日のね、話していきたいなと思います。でまずですね、まあ、今回自己投資、まあ、投資っていう部分でですね、ちょっとお話ししていきたいなと思うんですけども、まあ、なんでこの話をするのかっていうとですね、まあ、ほとんどの人が浪費をしてるなと思ってるんですよ、僕自身。僕自身セミナーとかをね、させていただいてて、お金もらう側の人間でありながら、僕自身も常にお金を払って学びに行ってます。大体僕が自分のとこに来てくれる塾生さんよりも絶対に払ってる自信があります。でないともらえないと思ってるんで。うん。だから自分のところに来てる人たちよりも僕が払えなくなった時っていうのは僕も辞めると思ってます。常に僕が上がっていくから塾生さんも上がっていくと思ってるんで。僕と塾生さんが並んだらその時点で終わりだと思ってるんで。だからもう絶対並ばれないよね。僕自身はずっと意識してやってるんですけども。皆さんも、まあ、きっとセミナーとかいろいろ行かれたりとかしてると思うんですよ。いや、その時ね、どんな心構えで参加してるのかっていうのがすごい重要で、ですね、お金払って終わってる人がほとんどなんですよね。高い金払ってんのに。治療業界のセミナーって高くないですか？なんか他の業界のセミナーって安いよ。3000円とか5000円とかじゃないですか。なんで治療業界のセミナーって1回2万9800円とか、高いのだと4万9800円とかするわけじゃないですか。こう、継続のセミナーとかだったらね、半年で100万とかもあったりするわけでしょ？めっちゃ高くないですか？めっちゃ高いと思うんですよ。じゃあね、僕自身はいつもセミナー参加した時に決めてるのは、払った額は最低限取り返すってのを決めてるんですよ。これ最低限。何倍取り返せるかがテーマなんですよね。投資ってそうじゃないですか。払った金額何倍返ってくるか、リターンあるかが投資なわけですよ。でも多くの治療院経営者さんっていうのは、払って終わってるんですよね。結局払って、そんな高い金払ってセミナー行かない人もいてるわけですよ。例えば6回のセミナーとかだったら、最初の3回行って、やっぱり成果出えへんわ、この先生あかんわ、言うて、残りの4、5、6参加せへんとかね。もうザラにいますよ、こんなん。もうね、意味がわからないんですよね。だから、投資っていうのは絶対に回収しないといけないんですよ。だからリターンですよ、リターン。リターンがどんだけあるか、リターンをどんだけ取れるかっていう目線で絶対やらないといけなくて、セミナー参加するときも、申し込むときも、この人に払ったら、それ以上のリターンを得れるのかどうかって考えて申し込まないといけないんですよ。この情報いいわとかそんなんじゃなくて、情報なくてもいいんですよ。リターンがあればそれでいいじゃないですか。リターンなんで大事なのは。欲しい結果があるわけじゃないですか。欲しい結果があるわけですよ。でも、それをやろうと思ったら投資がいるわけじゃないですか。こっち側の結果が大きければ大きいほど、こっち側も大きくならないといけないんですよ。これ当たり前なんですよ。当たり前。ここめっちゃ欲しいのに、自分は変わりませんって、いけると思います？無理ですよ。いけてんだったらもういけてるし。僕は、いつも言うのはですね、欲しい金額の 10% は投資しろって言います。ちょっと僕の個人コンサルの話をしようと思うんですけども、僕は300万以上目指す人しか個人コンサル受けないです。じゃあ300万目指す人が来たとします。いくら払いますかって聞きます、僕は。また誰かがガサガサ言ってるぞ。でその時に10万って言われたら、やめときって言います。無理やから。300万欲しいのに10万しか出さないって意味が分かんないんですよ。300万欲しいんだったら30万ですよねって話なんです、僕からしたらね。これは僕の中での基準だから、例えば、まあ、コンサルとかはしないですけども、100万欲しいんです、じゃあいくら投資しますか、3万、
あ、じゃあ30万ですね、みたいな感じですね。大体そうでしょ。10万かけられへんのに100万って、もう意味がわかんないんですよ。だからまずね、これね、振り子なんで絶対に。もちろんレバレッジをいろいろかけていって、少ない投資でリターンでかくとかもありますよ。FX とかそんな感じじゃないですか。株とか。で、皆さん、これがちゃんと決まってるんだったら、それにふさわしい投資額っていうのをちゃんと考えておいた方がいいです。出ないと、お金の無駄になるし、時間の無駄になります。で、多くの治療家さんは、時間の無駄をしてます。時間の無駄をしてます。なぜかというと、お金を大事に大事にしすぎてるから。投資ってお金だけじゃないんですよ。まあ、大きく分けて時間もあるし。お金もあるんですね。で、どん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 売り上げを上げてる人っているわけじゃないですか。きっと皆さんも周りで、売り上げをどんどん上げていってる人って、いてると思うんですよ。また何か経営セミナー参加したときに、同じ同期の人で売り上げをどんどん上げていってる人っていてると思うんですね。もしかしたら先生も上げてるかもしれないけど。でも、上げてない人と上げてる人の差は何なのかなんですよ。だって同じ話聞いてるんですよ。下手したら状況は向こうの方が悪かった。俺の方が良かった。でも、一緒にセミナー参加して半年間終わった結果、相手の方がはるかに上行ってるとかも、もしかしたら経験してる先生いるかもしれない。じゃあ、それは何の差なのかですよ。それは、このマインドの差なんですよ。この投資っていう部分に関するマインドの差なんですよ。ぐんぐん伸びていく人っていうのは、時間とお金、ね、どっちを大事にしてるかっていうと、時間を大事にしてます。時間は取り返せないんですよ。お金はいつでも取り返せるんです。お金は世の中に無限とあるんですよ。皆さん、リーマンショックがあったじゃないですか。ちょっと前でもだいぶ前ですけど。リーマンショックが起こって、世界はすごいあたふたしたわけですよ。でも、皆さんの生活変わりました。リーマンショック起こったから俺めっちゃ収入減ったわとかなりました。なってないですよね。なってないんですよ。だってお金って無限にあるんだから。世の中からお金なくなることないんですよ。無限にあるものを皆さんは大事にしてるんですよ。海の水飲んだら、もう海がなくなっているから絶対飲んだらあかんねんって言ってるようなもんですよ。海入りながら。潜った時に絶対飲んだらあかんねんみたいな感じですよ。おかしな話ですって。時間は、どんだけお金出しても買えないんですよ。じゃあ、どっち優先するのかなんですよ。絶対時間なんですよ。でも、ほとんどの方は、お金を優先するんですね。じゃあ、どういう運命になってしまうのかですよ。メルマガ取ったりですよね。あとは本。まあ、本。あと、DVD。DVD ほど意味ないもんないですよ。まあ、僕も販売してますけど。DVD29,800 円で買ってね、何回見ました？どうせ1、2回でしょ。でも積んでるでしょ。ちゃいます？ほとんどそうだと思いますよ。でもメルカリとか出すんでしょ？どうせ。20% で買ったから1万円ぐらいで売れたらラッキーみたいな感じで出すんでしょ？みんなこうじゃないですか。うん。まあ、あとなんかいろいろあると思うんですけど。こういうのに結局、お金払うの嫌だから無料の情報。言ったら無料の情報ですよね。無料の情報。はまるわけですよ。そしてこっち側を消耗していくんです。状況変わらないまんま時間だけが過ぎ去っていくんですよ。そしてその時間が長くなれば長くなるほどどうなっていくのか、セルフイメージが下がってくるんですよ。俺こんだけ情報取ってんのになんで俺の人生変われへんねやろ、なんでああいう人はどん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 成果上げていくんだろう、やっぱ俺できない人間だなって変わっていってる人いません？それは先生の能力が低いんじゃないんですよ。低い、ちょっと考え方が間違ってるんですよ。
なんでこんなこと言うかっていうと、僕もそうだったから。僕もそうだったんで。僕のね、この昔の話とかをね、ずっと聞いてくれてる人がいたら、あ、それ聞いたことあるって思ってくれる方がいてるかもしれないけども、僕自身は最初の半年間は本当に全く成果が出なかった。60万払って参加したのに。なぜかというと、払って満足してたんで。払ってその環境に入ってしまえば、俺もそうなっていくんだろうっていう甘い考えがあったんですね。実際どうだったか全然でした。半年間やって新規一人。その人から2万3000円もらいました。でも全額返金くらいました。最悪ですよね。でも僕は諦めきれなくて、もうワンクール頑張らせてくださいということで申し込みをしたんですね。で、その時ですよ。その時に僕の中ですごい変わったんですね。今は偉そうにこうやって言ってますけども、当時はそんな考え方なかったですよ。で、その時僕何をしたかですよ。セミナーにもう一回60万払った。これが1個目ですよね。次はメディア実績20万。その時もう一個やったんですよ。ホームページのコンサル20万。6、7、8、9、10、100万です。やばいですね、これ。やばいですよ。なんで僕それやったかですよ。僕にはもう時間がなかったんですよ。もう、その年で、確かそれが3月、4月か忘れました。その辺なんですけど、その年に僕はもう成果を出さないと、勤めてたところは首っていうかもう辞めるのが決まってたんで、僕にはもうタイムリミットが決まったんですよ。あと約半年っていうタイムリミットが決まってたんで、絶対に何とかしないといけなかったんですよ。そう。だから僕の中でお金よりも、お金ももちろん大事でしたよ。できるものは出したくないじゃないですか。どうなるか分からへんのに。でもそんなことで僕にはもう時間がなかったんですよ。これを消耗してる暇がなかったんですよ。もう切羽詰まったんです、本当に。だから僕は、出したんですね。今だったら100万とか別に、ああ、いいかなと思いますよ。でも当時の僕からしたら100万ってすごい大金ですよ。いや、今でも大金ですよ。むちゃくちゃ勇気いりました。でもそれが良かって、今の僕があるんですよね。その時、すごい決断をしたから。お金よりも時間を選んだんで、僕は。だから、この中にもね、本当にいろんな状況の人がいると思うんですよ。本当に誰の情報を取っていいか分からなくて、いろんな無料の情報を取りまくっている人もいると思うし、いや、どっかの経営セミナーに投資をして、頑張ってるけども結果が出なくて、なんかこいつ面白そうやからって参加してくれてる人もいると思うんですね。いろんな状況の方がいると思います。で、まあ誰の情報を聞いても全然いいと思うんですけど、ご自身にとって一番費用対効果のある人は誰なのかっていうのを絶対に見た方がいいです。で、僕がいいかどうか、僕がすごい人かどうかは知らないですよ。それはちょっと横に置いといて、大体前で喋って活躍してる人、まあ、3、4年ちゃんと続けられてる人っていうのは、まあ、少なからず力ある人だと思いますよ。1年だったら分かんない。でも、3、4年、5年続いてる人は、そこそこ力あるから続いてると思います。ラッキーパンチは続かないと思うんで。じゃあ、そんだけ続いてたらもう誰でも一緒、正直。誰でも一緒なんですよ。じゃあ、あとは最初に言った言葉なんですけども、受け取る側の問題なんですよ。受け取る側の問題。だから皆さんが受け取る側の人間としてちゃんとするっていうのも一つだけども、相性ってあるんですよね。僕自身も結構いろんな先生の話聞いてるんですよ。めちゃくちゃ理論的に喋る人と、めちゃくちゃ情熱的に喋る人とかいろいろいてて、僕は理論的に喋られたら全然できないんですよ。いや、もう勢いの人の方が僕入ってきやすいんで、ああ、そうなんや、じゃあそれやってみようみたいな感じなんですよ。でも理屈で攻められたら、もう固まっちゃうんですよ、僕。あんま賢くないから、理屈が弱い。これって先生方も絶対あるんで。だから、この人の話だったら入ってきやすい。この人の話だったら動きやすい。そういった人を絶対選んだ方がいいです。投資先は、この人だったらもう騙されてもいいと思う人ですよ、絶対に。諦めつくじゃないですか。
僕は常にその判断です。だから、投資っていう部分で、時間とお金で絶対みんな考えるんですよ。てか、ほとんどの人はお金で考えるんですよ。お金もったいないな、ほんまに取り返すか分からへんしな、なんだけども、そうじゃなくて、やっぱり時間を絶対意識しないといけない。皆さんの売り上げどんなんか分からへんけど、例えばですよ、まあ、300万にしましょうか。300万行きたいんや。300万行きたいんや。いや、きっと皆さん自力でやっても行きますよ。自力でやって、コツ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 、いろんな経験をしながらやったら300万行くでしょ。でもそれ、どんだけ時間かかります？ 1 年では厳しいですね、勉強してなかったら。2年もきついんじゃない？いや、3年もきついでしょ。何も学ばずにやったら。まあ、5年ぐらいかかんちゃいます？もしかしたら皆さんすごい力あるからすぐ言うかもしれないけども。でもこれ、ここまでの道のりを知ってる人に、例えば年間200万払ったとしましょうか。年間200万払うんですよ。そしたら、6ヶ月でいけるかもしれないですね。じゃあ、5年と6ヶ月、これどっちがいいですか？絶対こっちの方がいいですよ。で、お金無駄になりました？ 200 万。いや、すぐ回収できますよね。っていう考え方をする人っていうのは、どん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 スピードを上げて、先進んでいくんですよ。今、この中にもですね、僕の、たまたま、コンサル生の人一人入ってますけども、80万、売上80万の時に僕のコンサル申し込んでくれました。その方は、まあ、昔のちょっと付き合いとかもあって、いろいろあったら、年間200万です。やばくないですか？月80万しかないんですよ。でも年間200払ってるんですよ。でも10月で230万いってます。これってもうほぼペイじゃないですか？ 11 月ももう200万いったら、もう全然ペイじゃないですか。じゃあその人一人でやり続けたら200いったんですか？僕はいかなかったと思いますよ。だって落ちてきてての80だから。エンドレスで80でしょ。まあ、いって100ぐらいいける。でもその人は多分もう苦しかったと思う。心臓バクバク。これほんまに払っていけんかな、回収できなかったらどうしようかなっていう、そういう葛藤を戦いながら払ったと思うんですね。だから絶対に取り返そうって気があると思いますよ。だから必死こいてやってます。だから達成したと思うし。で、そこだけで満足せずに今また新しい事業を起こそうとしてるんですよ。絶対稼げる。僕アドバイスするもん。4、500は行くでしょ。そんな全然ペイじゃないですか。じゃあ、そんなことできたのかって、やっぱマインドセットの部分だと思うんですよね。そういう考え方の部分。投資っていう部分の考え方の部分だと思うんですよ。だから僕自身はですね、本当に皆さん無駄な投資をしすぎてるなと思ってるんですよ。それはお金に対しても、時間に対しても。無料のメルマガ、時間の無駄ですよ。そんなんで売り上げ上がってるのみんな上がってるから。もちろん上がってる人もいますよ。一部やん、そんな。早く無料の情報を見て、こいつっていう人を早く見つけた方がいい。ずっと無料の情報をね、永遠に回ってんのってもったいない。一番はもう会いに行くことだから。会うのがね、話早いんですよ。待ってね、ちょっと今誰か音鳴ってるから。で、これをね、本当に自分の中に落とし込んどいた方がいいです。でないと、本当に無駄にするから。もう無駄にしてる人いっぱい見てるんで、僕は。僕今、LINE アット、今皆さん撮ってくれてると思いますけど、いろんな人から来るんですよ。この先生のセミナー行ってたんですけど、とか。もちろん僕のとこ来てた人が他行ってるのもあると思いますよ。で、僕は言うんですね。まだ行ってるんでしょうって。言ってるんだったら、その先生に質問したらいいじゃないですかって僕は言うんですよ。で、そうじゃないですか。で、その先生信じて言ったんでしょ？なんで僕のとこ聞きに来るんですか？それって投資先間違えたわけですよね。
安易に投資先を決めすぎてるんですよ。投資先っていうのはちゃんと選ばないといけないですよ。誰の音やろ、ごめんなさいね、ちょっと音が鳴ってると思うんで。で、自分の人生なんだから、投資先間違えたと思ったらもうお金払うのは払うのは仕方ないじゃないですか。無理だと思ったけどずっと追ってたらもう時間の無駄やからね、それ。その時はすぐ乗り換えた方がいいですよ。すぐ取り返しちゃいけないですよ、乗り換えて。で、そんなんやっても乗り換えて取り返せない可能性もあるでしょ。そらそう。で、それで取り返せなかったら、あなたの力はその程度だったってことです。で、僕はもうそう思ってるんですよ。僕はそうやってやってます。だから、お金で時間を買うって感じですね。お金、時間を買う。で、成果出ない人は、もういろんな、いろいろな情報ばっかり取ってるんですよ。もう頭でっかちになってる。で、頭でっかちになってね、いいことなんて一切ないんですよ。っていうね、フリーズするんで。あの先生こう言ってたけど、この先生こう言ってるし、自分のメンターこう言ってるし、どれしようってなるんですよ。だから情報が増えれば増えるほど、動けなくなると思ってください。もう、物事はね、シンプルなんでね、結局。売り上げ上がった人にね、みんなね、会いに行って聞いたらいいと思うんですよ。なんか複雑なことしたんですかとか聞いたらいいと思う。いや、普通のことしかしてないですよってみんな言うから、絶対。で、成果出てない人はその言葉聞いて何て思うか。もうそんなこと言わずに秘密教えてくださいよって絶対思うんですよ。残念ながら秘密がないんですよ。秘密がないっていうのが秘密なんですよ。で、一番投資するところですね。もうちょっと30分回っちゃったんで、もう皆さん明日もあると思うんでね、ちょっと早口で進めて終わっていきたいなと思うんですけども、一番投資しないといけない部分ですね、何なのかなんですけど、早くね、時間を作るようにしてほしいんですよね。そうやって、もう今皆さんかどうかは知らないけども、成果を出せない人って情報を取るのに必死になりすぎてるんですよ。成果を出すことにフォーカスするんじゃなくて、情報を取ることをフォーカスしてるんですね、多くの方は。だから成果につながらないんですよ。成果だけフォーカスしたらいいんですよ。そうしたらね、売り上げなんですぐ上がるから、本当に。だって売り上げ上がる方法だけあったらいいんだから。無料の情報って、言ったら僕もそうですけど、皆さんを興味付けしようと思って情報出してるわけじゃないですか。それ聞いても皆さん売り上げに直結させれないでしょ？あ、なんかそれ良さそう。でも自分はどうしたらそれ使えるのかなってなるじゃないですか。そんなんが溜まっていったら、結局どれしていいか分からなくなって動けなくなるだけなんですよ。でもそうなってきたら、誰か選んで会いに行って直接教わった方が絶対話早い。それで早く売り上げ上げてしまって時間を少しでも作ってほしいんですね。じゃあそのできた時間に何をするのかっていうと、人脈を作っていってください。やっぱ一番の財産は人だと思うんで、やっぱ人とのつながりっていうのが一番僕は大事だと思います。だからそこはね、ケチったらダメなんですよ。だから僕はいつも言うんですけど、懇親会めっちゃ大事やでって。懇親会、セミナー行かなくても懇親会行った方がいいよって僕は言います。だって懇親会の方が深い話聞けるし、仲良くなれるじゃないですか。そこでね、いろんな出会いが起こるんですよ。だから出会いを大事にした方がいいです。じゃあ、そのいい出会いをしていこうと思ったらどうなのかっていうと、やっぱりそうやって高いセミナー行ってる時の方がいい出会いありますよ。今ね、無料で異業種交流会とかあるでしょ、各地で。行ってみてください。行ったことあります？皆さん。無料のやつ。行ったらどうなるかですよ。ネットワークビジネス勧誘されるだけですよ。うん。でも、例えばですよ。ランチ10万円の交流会だったらどうします？皆さん。ランチ交流会10万円ですよ。行きます？皆さん。行かないですよね、普通は。でもそこ行ったら、ランチに10万円余裕で払えるような人たちが集まってるんですよ。そしたらそこってすごい情報の宝庫じゃないですか？すごい話入ってきますよ。無料で集まってたらネットワークビジネス、もうちっちゃな話ですよ。この商品買ってくださいよ、みたいな。でもランチで10万円とか言ったら、
まあすごい話になると思いますよ。だから出会いって大事なんですよ。人と出会う、どんな人と出会うかってすごい大事で、そういった人たちと触れ合うことによって自分のマインドも変わってくるし、言葉も変わってくるし、言うたら見た目も変わってくるわけじゃないですか。身だしなみも気を使うわけじゃないですか。でもそれって僕たち白いに戻ったらホスピタリティにもつながりますよね。髪の毛くしゃくしゃでね、くしゃくしゃでなんかこう鼻毛も出てて、耳毛も出ててね、そんな人が対応してたらホスピタリティもクソもないじゃないですか。でもそういう場合行ったら絶対ちゃんとしますよ。じゃあ治療の時もちゃんとしますよね。基準値が変わってるんで。だからそういった部分の自己投資っても僕はすごい大事だなと思ってます。でも治療家さんっていうのは人と合わないじゃないですか。他業種の人と合わないでしょ、基本。だからセミナーとか行っても本当にもうジャージみたいな人たちばっかり集まったりとかするじゃないですか。見た目華やかじゃないですよね。やっぱ稼いでる人たちってやっぱ華やかですよ。でそのブランド品つけてるとかそんなんじゃなくて、見た感じで雰囲気。だから僕は最近自分の塾生には言うんですけど、見た目気にしいって言います。って言ってる僕が結構ジャージっぽく言ってしまったりとかあるんですけど。だから、今回もね、10月なんですけど、僕の塾、まあ、30人ぐらいなんですよ。そんな多くなくて30人ぐらいなんですけど、今回新たにね、4人ぐらい200万超えが出たんですね。で、150万超えも新たに2人ぐらい出たんですよ。なんで出たかですよ。9月の、あ、僕のね、その動画見てくれた人いるかもしれないけども、9月の僕セミナーの時にですね、ちょっと待ってくださいね。9月のセミナーの時にね、あることをしてね、見てくれた人います？僕のこの動画見てくれた人います？あ、見てくれました？ありがとうございます。僕何をしたかっていうと、塾生の前でこれを見せたんですよ。これを、財布に入れときよって言ったんですよ。でもね、これってね、中ね、普通の紙なんですよ。上下だけ、1万円札。でも、セルフイメージめっちゃ上がりますよ。だって、これ財布入ったら財布めっちゃバツくなるんだから。ルンルンですよね。お前使えろさせてたら僕来なくちゃ入れてないですから。10万も入ってないっていう。でもこれだけで気分が変わるんですよね。でね、その時にこれ渡してみんなにプレゼントしたんですよ、僕。これが入る人がいなかったんですよ、財布に。財布がちっちゃくて。で、その時に財布を買いに行った人たちっていうのが売り上げ上がってるんですよ、面白いもんで。ほんま不思議なもんでね、買いに行った人が上がってるんですよ。で、これ何が変わったのかですよね。結局セルフイメージが変わっただけじゃないですか。でもそれってすごい大事なんですよ。だから、セミナー申し込むっていうのもセルフイメージ上がると思うんですね。でもそこで満足しちゃダメなんですよ。俺は金払ったぜで、満足しちゃダメで、やっぱり回収しに行かないといけないですし、また、払ったってことはそこのセミナー講師を、まあ、信用か信頼かして申し込んだと思うんで、その人に近づかないといけないんですよ。絶対に。近づかないともったいないからね。何に投資したのかっていうと、その人と近づけることに投資してると僕は思ってるんですよ。その人の頭をもらえる、頭を借りれることが、僕払う価値だと思ってるんで、その教えてもらって自分で考えてじゃなくて、僕はもうその人の頭でやりたいんですよ。その方が話早いじゃないですか。僕こんな状況、ここに行きたい。どうしたらいいですか？こうしたらいいよ。あ、わかりました。やってみます。今ちょっとこんな状況でここうまくいってないんですけど、どうしたらいいですか？あ、じゃあその時はこうしたらいいよ。あ、じゃあやってみます。それやってたら、行きますよ。自分賢くならなくても行くもん。だってその人の頭借りてるんだから。でもほとんどの人は自分で考えるんですよね。セミナー参加して、あ、そうなんだ。どうするんだろう。聞いたらいいのに目の前にいてんだから。高い金払って入って、目の前にもう生き方してる人いてるんだから聞いたらいいんですよ。そんな感じで、まあ、投資っていう話になったんですけど、僕はそうやって、講師から直接聞かないと、もう投資にならないなと思ってます。もう浪費。
もうお金を捨ててるだけかなと思います。きっとそういった経験してる人って多いと思うんですよね。なんで俺はこんだけ払ってるのに成果出ないんだろうって。それは、もう自分自身のせいだと思った方がいいです。他人のせいにするのって簡単なんですよね。でもね、人のせいにしている限りね、自分の成長ってないんですよね。まあ、僕自身がね、ずっと人のせいにしてたんで。でも自分、それで何一つ変わらなかったんで。もう今はですね、何かあっても全部自分のせい。これよく言うじゃないですか、成功者の人って。何、うまくいかなかったら自分のせい。うまくいったら人のおかげみたいな。いやね、それね、まあ、そう思わないとね、自分の成長がないんですよね。うん。昔はそんななかったんですよ。俺は間違ってない。こいつらが悪い。ってずっと思ってました。でもそれ言ってる限り俺何一つ変わってないなと思って。自分の人としての器がもう広がらないんですよね、それしてると。だから治療家さん、治療家とか、ごめんなさい、話もうバンバン飛んでますけども、治療家とかでもね、いやー、このチラシで来たらね、患者さん質悪いんですよね、とか言う人多いじゃないですか、最近。コンサルが質、患者の質とかいう話してたから。でもね、それってね、自分の器がちっちゃいだけだと思ってるんですよ、僕。自分の器がでかかったら、そういった人も拾えるんですよ、ちゃんと。何一つストレスなく。僕自身もずっと言ってたから。質悪いわ、こいつほんま金金言いやがって、みたいな。でも今はね、そうは思わないんですよ。ああ、俺、器ちっちゃいなーって。俺がもっと器大きかったら、こういう人でもちゃんと受け入れて、いい方向向かわせてあげれるのになーっていう。ふうにね、すごい考え方が変わったんですね。まあ、何の話かわからなくなって、器の話になってきましたけども。まあ、今日のね、テーマの自己投資っていう部分で、まあ、投資と浪費は違うよって。もうセミナーにお金払って、もう満足してたらそれもう浪費やから。浪費。もうそれってね、ご飯屋さん行ってね、めっちゃ注文だけ、注文しまくって、何一つ食べないのと一緒ですよ。もう注文して満足みたいな。もう注文してお腹いっぱいみたいな。もったいなすぎるじゃないですか、それって。だからちゃんと浪費じゃなくて投資にしましょう。60万払ったんだったら、最悪60万回収しましょう。最悪。でも最低限。60万払ったんだら600万回収しましょうよ。10倍回収しないと。これってセミナーだけじゃなくて広告費もですよ。広告費も10万払ったら100万回収できるようにしないといけないんですよ。そういう広告を打つように意識していかないといけないんですよ。10万広告出したから12万やった2万プラス、そんなんじゃないんですよ。10万払ったら100万、どうやったら回収できるかですよ。だから頭使うんですよ。で、自分の頭じゃ無理だから聞くんですよ、セミナー講師に。そのままやったら、まあ10倍いかなくてもね、まあプラスになるでしょ。で、それを増やしていけば、売り上げなんて上がっていくんで。なので、もう僕から言えることは、本当に僕じゃなくてもいい。僕じゃなくていい。僕が良かったらこんな無料しないから。もうこのコンテンツをもう LINE アットで出しまくって、申し込めって言うから。でも、無料のコンテンツにハマることだけは本当にやめてください。人生絶対変わらないから。無料で人生変わるんだったらみんな変わってますよ。だってお金払っても変わってない人がこんな聞いてるんですよ。お金払うのも最低ライン。で、無料情報を見るのは、どいつを選ぼうかなという基準で見てください。それで売り上げ上げようなんて思わないこと。結局のところわからないから。自分に当てはめたときに分からないんですよ、みんな。だから、中途半端にやって、中途半端に終わるんですよ。だから、いろんな人のね、まあ、情報番、期間決めて、見てもらって、もうこいつの言うことやったらもう信じようと。これであかんかったらもう諦めよう。ぐらいの人を見つけれたらもう最高じゃないですか。もうその人に投資するって感じです、本当に。まあ、そういったことをですね、まあ早い段階スピード感を持ってやっていただくと、本当に状況ってのは変わっていくんじゃないかなと僕自身は思いますし、僕自身はそうやってやってきています。なので僕自身は、治療院開業するときもそう、コンサルするときもそう、今の海外事業するときもそう、これ全部僕は人で変わってます。もうこの人に自分の人生投資しようっていうので僕は今こうやってきてるんで、まあ僕のこの判断基準、投資先は間違ってないのかなと今のところは思ってます。
そういったことをですね、ちょっと感じたので、今回はですね、その浪費と投資、投資と浪費っていう部分のね、話をさせていただきました。まあ、これがね、何か先生方にとって少しでもプラスになる情報だったのであれば、嬉しいなと思います。そんな感じで、今日はね、終わっていきたいと思います。ちょっと30分でって言ってましたけども、何やかんやでもう50分喋ってしまって、皆さん明日もあるのに本当に申し訳ないなと思います。体調だけは、気をつけて、チャレンジしていきましょう。また、このね、内容をすぐアウトプットしていただいてですね、ぜひ自分のものにしていただきたいなと思います。本当にアウトプットしないとものにならないんで、まあ、アウトプットが全てなんで。で、最初にも言ったみたいに、クリエイティビティ、ホスピタリティ、リーダーシップ、グローバルっていうこの4つあったうちのこのリーダーシップ、3つ目リーダーシップ。リーダーシップ取れる人っていうのは絶対に自分の意見言う人なんで。で、そういったところに人は集まるから。治療院も情報発信してるところに人が集まるんで。ね、その部分ね、本当に意識して、自分そんな人間じゃないねんと思っても、しゃあない。生き抜いていくためには、自分を変化させていきましょう。ダーウィンやったっけ。強い人が勝つんじゃなくて、変化に適応していく人が勝つ。皆さん21世紀型の人間に適応していかれたらいいんじゃないかなと思います。そんな感じで、終わっていきたいと思います。ではまた皆さん LINE 上でお話ししましょう。さよなら。